送られてます。ありがとうございます。プレゼントしてくれた。ありがとうございます。いや、素晴らしい。素晴らしい。潤いましたね、画面が。最高ですね、まあ。ありがとうございます。ニコプラ的に潤わない。よし、来ました。やっと皆さんお待たせしました。いや、お待たせしすぎたのかもしれません。村毛監督やってまいりました。全裸、全裸村毛、全裸警察、全裸村毛、村毛警察でございます。何でもいいわ。はい、さあ来ましたね。このカカバキュン、ザーン、ドドドドドド、ダンダンダン、やってまいりました。さあ、ね、本人が今日一番仕事したと思ってる場面かもしれない。いやもう常に仕事、いや、そう、今ね、もうっていうかめちゃくちゃあれですわ。寝てた。寝てねえわ。寝てないんだ。今起きました。違うんです。当直明け。違うんです。当直明けじゃないです。本当、今さっき見てました。だって食らったんですよ、あいつの高岩のデスバレーを。なあ、もう2試合分空いてるからさ。空いてるからって、1試合分って言ったの、あの、痛すぎてちょっともう耳も聞こえなくなってきましたね。いつまで聞いてんの。もう音もね、なくなってしまって、もうさあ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 、ということで、ね、さあ、まあ 4A ですね。 4A なんです。 4A、 そう、TRE はね、もともとはあの、こうね、まあ、同じ思想を持っているけれどもね、お互いもう仲良し小良しじゃないんですよと。もうお互いを利用し合って、自分のね、あの、こう目指すべき目標じゃないですけれども、こうね、そう、得るもののために。同じ思想って言われた3人めっちゃ心外やろって言ってますけど。いやいや、一緒に住んだ。エンパイア、ルーライズ。まあ、お互いうまく利用するっていうところは、あの、同じ思想なんかもしれません。はい、そういう、ね、4人が、まあ、集った、はい、まあ、チームかな、ユニットかな、そういうもんなんですよ。はい、まあ、ですけど、今回はこれ、あのね、植木隆之が、これ、目立つためのね、これ、あの、3人は、生贄です。生贄どもです。はい。まあ、どんな試合結果になるかは見てのお楽しみというところでございますが、さあ、ちなみにこれは勝ち抜け負け抜けではなくワンフォールなので、その決まった時点で終わるという試合形式ですね。さあ、ただ、まあ、意識し合うのは明日8月30日後楽園ホールでメインが組まれております。KFC 戦が組まれております、この武田ジャック。まあ、でもそこがね、目立つと面白くないのは、まあ、それは作田植木としては一緒でしょう。はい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 はなんだなんだなんだ、ガゼットボードですね。はい、ちょっと膨らまして、固めの抵抗性の音が、そう、固い。さあ、そしてまずコンシールで流れを掴んでいったのはサクター。私のお株を奪っていったわけですね。そもそもそのお株があったのかどうかもわからないですけどね。ペコンなんてこの野郎って感じですよね。ポペコンやろっけ。ペコンはやろうと思えばって感じですよね。やれへんやない、ね、そんなお株もともとないやろ。お株はもう、お株はもうって言いながらどっかに行きました。そうそう、どっか消えて。いやー、もうカメラワークがもう悔しいですね。お、言われてんぞ。本当に言われてんぞ。悔しいですね。私が全然映ってないですよ、これ。だって生中継してるから、カメラのケーブル上、こっからあんまり遠く行けないんだ。あ、もう悔しいな、そのケーブルも。あの、カメラの位置を把握してやってこそ一流だから。いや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 、もう気持ちでそこはケーブル繋いでくださいよ。もう
心と心をね、ケーブルね、心と心でつないでくださいよ。気持ちです、気持ちが、気持ちが大事です。そう、あ、私のチャッピーが今すごい嫌そうな顔して、ただお前適当にうなずいたおかしいでしょ、そモニターそんなこと言うから、お前俺らのモニター消えたよ、画面が消えたぞ、戻った戻った戻った、あ、よし、そうだよ、ちゃんとちゃんと追わないからね、ほんと追ってちゃんとこう、ナイスですねって、おお、さあ、この辺りは身軽、すごい身軽、身軽な子ですね、ほんとにめっちゃ凄まじい、長いことやってんやろ、一緒に、ほんとに子供店長って感じですね。いいですね、僕どのカメラワークに文句言う前に入会してから言えよ、ね、さあ、すごいツッコミ入ったところで、さあ次はなんだこれは、おっと、このままボディスラム、ちなみにあのツッコミみたいなこと正論やったからね。さあ今日は厳しいね、コメントとゲストでお送りしております。金払ってへんやつほど文句やいや言う。そう、昨今の世の中ですよ。世の中、これ世の中がおかしいですよやっぱ。ね。まあその世の中を代言したのが今のコメントなんですよ。自分じゃのカメラワークがどうこう。どんどん変えていきましょう、この世の中を。いや、まずお目が変われ、お目が変われ、これは今回は成、これが一応成功のパターンなんだ。そうなんです、あれさ、たまに植木が来るときあるやん。そうなんですよ、あれおかしいんですよ、後頭部蹴り上がったっすね。お、今俺ほんまデスマッチのリングだけど、たまにお前が行くんかいとリング上で突っ込んでしまうときあるから、お前が行くんかい突っ込むなよ、突っ込みすぎなんですよ、ちょっと。もうちょっと私の、デスマッチの時は突っ込んでへんよ。私のあの活躍をもっとこうね、静観しててくださいよ、ね。違う違う、植木の場合は突っ込みじゃなくて注意。あ、注意、あ、注意。注意なの、注意だから。注意なの、注意じゃん、ちゃんと仕事してる。認めた。お互いがお互いもう、やり合って、もう、タック組んでるからって容赦ないですからね、こいつ、子供って。待ってろ、これだって。4A だから関係ない。4A なんですけどね、はい、ここはもうお互い利用してなんならね、勝ちをもぎ取っていこうという。さあ何が来るのか。いやー、しかしこれね、同ユニットの 4A と思えないぐらい全く誰も容赦しないですね。まあ当たり前のことなんですけどもね、本当に。さあもう本当に淡々とこの自分が勝ちに行くパターンの試合を全員に誰かで構わずぶつけていくというのがね、この神戸の。さっきまで私がね、あのなんなら桜のちょっとね気持ち組んでちょっとねお互い協力してやったのに、あげくこれですよ、こんな。いやでも神戸だからやってることは桜が正しい。いやいやいや、まあまあまあそうですけども、そうですけど、ね、さあそしてから安全ピンを、安全ピンは安全におでこに。さあね、もう安全じゃないですよ。もうこれは安全じゃないですね。安全じゃない、危険ピンですよこれ。危険ピンが。ぜひね、ああちょっと静かになるツボか何かもすでにさせていただきたいことですけど、静かになるツボって何ですか。ちょ、あのちゃんと扱い方を間違えたらあれですよ、もっとうるさくなりますからね、こんな。ほんならもうちょっと首からちぎるしかない。だって見てください、これ今あんまそんなに喋ってないのにもうね、顔が喋ってますね、ほんと。どういうこと？顔がすごい、顔がもうなんか、違う、顔はずっとうるさい。そう、あー、これ安全ピンボードの上、あー、これは刺さりました。これ俺も体、ああ出てるな、背中から。うわ、前から後ろから。前から後ろから、ああもうなんかサンドイッチ状態ですね。美味しく出来上がりました。いろんなギミックこうね、リング上でこう見てるし、いろんなものがこう人の体に刺さる瞬間いっぱい見てきたけど、久しぶりにいたこれって思うのがあの安全ピン。安全ピン。あれ今日まだこれ 4A だからいいけど、あの背中にいっぱいついた状態でコーナーに振られた後のサクタのリアクションがいつもなんかリアルに本当に辛そうやなと思いますよね。いや、あれが本当のね、あのシュートコーナーであるべきですよ、本当に。あ、デスマッチのね、やっぱこんだけエグいんだぞっていうのね。あれは痛い、あれは痛いと思う。
私もうひたすらやられまくってるじゃないですか、これどうなってんですか。これは全員の敵が動いてるから本当に。おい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 、これでお口の中ザザザになればもうちょっと静かになるかもしれない。いやいやいや、女もっと叫んじゃいますよ、こんなんね。むしろあの、これ、舌が回りやすくなるんじゃないですか、これ。あ、でも口からいっぱい出てる。いっぱい出てる。このご時世に口から物を吐くなよって。いっぱい入っちゃってる。飲み込んだ、お前、声帯がある。もうほら静かになるやないか。いやいや、こんな静かになったらもう死ですよ、これ。もう死ぬ。おおお。誤嚥性肺炎になってちょうどいいぐらい。いやいや、よくない、よくない、そのね、もう心配ですね。みんな心配してた。これまだ目立たへんところで。これね、私のね、声、喉を潰そうとしたね、仕返しですよ、これ。もうね、私が喋らんのだったらどうしてくれるんですかっていう。あ、もう来ました、来ました、来ました。やっと植木隆之。まあ、あの RSP 出て喉を狙ってるわけじゃないけど、ね。いや、でもね、飲み、いや、結構、まあ確かに、あの、口角が、あの、こうね。一回杉浦口裂けたからね、あれで。そうなんですよ。そうなることもあるんですけども、何より破片が口の中に入るのが一番辛い。そう。もうあんなんね、あれですよ、ニュータンタン行けなくなっちゃうんですよ。ああ、神奈川県あるわと言うんじゃないわ。いやいや、え、あれは神奈川限定でしたか。俺食べたことない。あ、悔しい。ニュータンタンの素晴らしさを皆さんね、神奈川の辛いね、ラーメン、ニュータンタンっていうのあるんでね、皆さん食べてってください。ぜひともね、何の宣伝してんだろう。気にはなってたけど、もうぜひともね、地方線走ってる時とか。そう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 、あるんです、あるんです。皆さんね、気になったら行ってくださいね。もうあの辛ラーメンも確かにいいですけれども、おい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 、あのこれ武田選手の顔面はね、もうニュータンタンに染まってきてる。本当です、真っ赤っかです。ニュータンタンが染み込んでる。いや、染み込んだら痛いですよ、マジで。辛いもんとか本当に。そこを掘り下げんでいいね、別に。いや、傷口にあれです、塩とかあれとか本当気をつけた方がいいですよ。おグロッキー状態になってる。これがね、これがね、武田、あのさっきのが入ったんすよね。言ってましたね、あのこの間の会見でも言ってました。あのこれね、僕これやれたって、あのね、この今ちょっと一回見に行った時にね、あのクリティカル状態になってたね、あのファイプロというところにね。でもこれね、武田選手のすごいなと思うところが、やっぱあれだけの打撃もらった後に今みたいな投げ切るし、そう、これいけるっていうのがすごい。失神しても立ち上がってる、立ってるっていうのはね、本当にすごいですよ。失神、もうスタンディング、失神はしてない、失神はしてない、まあ、動いてますけれども、これあれですよね、記憶がないって言ってたんですよね、ダウン状態。それはもう失神と言ってもね、あの過言じゃないですよ。スタンディング KO って言ってもね、もう本当マジで、まあ、唯一救いなのが、まあ、救いかどうか分かんないですけど、レフリーが KO って認めてないところがあれですよ。あ、だから俺目見たから、一応目は動いてるし、瞳孔は開いてなかったから。え、いつも瞳孔開いてるようなもんじゃないですか、この人。いやいや、ほら、いや、でも分かる、あの武田さんのヤバい時は俺何回も見てるから。あの、これでもやばい、やばい、これはやばいですよ、この人。いや、でも、これをちゃんと冷静に持ち出してるってことは、武田選手の中でやばくないので。おっと。だ、本当にさっきの打撃もらって、武田さんがどの凶器を使おうかなとか迷い出した方がやばい。そうですね、確かに、あの、今も綺麗にね、ちゃんと的確に相手に、あの、ね、ちょっと決めていきましたけれども。そう、だからこの辺が正確にできてるってことは、大丈夫。まだまだ。本当にヤバくいってる時っていうのは、マジで自分が今何してるか分かんなくなってる時があるから、選手も。おっと、いいの入りましたね、今のも。でもまだテコンドー仕込みが。おっと、テコンドー仕込みです。いやー、まだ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 クレバーみたいなようですけれども、こういう桜が入って、これもしかしては、おー、久しぶりに見ましたね。確かにね、あのあれですね、知らぬいの、だからあの、なだれ式の。なだれ式知らぬい。はい。これね、あの、形が、もともとね、私が下にパワーボムの状態で入り込んで、あの、裏マシュカイっていうね、技で使っていたんですけれども、まさかのここでね、出すという。ああ、そしてこれ、でもって、こいつは、これ、ウォーグシを縦に刺していきましたね。
さあそして久しぶりの、来ましたね。あそしてニコプロしっかり接車。さあしっかりこの人間のお口の中に大口が貫通する瞬間をご覧ください。ニコプロいいのかいいのか、これは有料間違いなしだ。これは絶対無料ではありませんね。これはまずいぞ。これはもう有料の価値ありです。はい、で持っておっとっとのなんとこれね、いやいやいや、おおさささささってる。これでもあの刺さってるけど刺していき具合が、あーでも武田さんの方がスムーズやったな。いやでもあれですよ、あのもう容赦なくっていうかもう考えなしに刺していったみたいな。もう本当なんならあのもう 歯茎にでも刺さるぐらいのね。あんましたいこと歯茎とか刺さっちゃうとなんかね。でも貫通しないからね、あの見栄え良くないからあれですよ本当に。おーこれ多分 YouTube には絶対上げられへん。上げらんないでしょ、一瞬でアカウント止められるよねこれね。上げらんないでしょ。さあそれからまだ両者これ貫通してますからね。貫通して体力消耗している。おお気持ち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 、試しに上げてみてほしいし、それはあの何かの犠牲にせなあかんやつやな、アカウントをね。試しに上げて。さあそしてこれ武田選手が最近持ってきてるこの蛍光灯階段、そしてかりませんこれね、デスソースをこの日ね、こいつ本当にこれがね、これはないですよ。これしばらくね、皆さんマジで目が痛かったな、これ俺は。いやいやいや、あのレフリー、まあ、確かに一番近いからレフリー目痛いでしょうけれども、こう食らったやつが一番痛いですし、ね、そうなんです、先ほども言いました、塩傷口に塗ると痛いと、切り返した。視聴者でさ、全身に傷つくってデスソースに投げられることってまずないよ。まずないし、デスソースをまず手に入れたことがないと思う。もう自分ね、あのこう試合決まるからこうカット行きましたけど、久しぶりに出てきたっけ。久しぶりに出てきたけどこれ行きたくなかった、あんなデスソースの中。いや今だってこれあの危険地域状態やもんね。もうあれだ、あれ目に入ったら本当にあれです、失明失明、もう死ぬ死ぬ死ぬ間際本当に。おっと刺していった刺していった刺していった。この後にうかつに俺あの手袋の下とかではなく目と汗拭くのがめっちゃ怖かった。終わり終わり、ほんまに目終わるからな。出てきた出てきた、チャンピオンが、おーもう私の土俵ですね。はい、もう誰何と言おうとも、これはあの武田正史を KO 仕掛けたこの打撃ですからね。この野郎ですよ本当。ほら山川隆二来ました。あそしてこれは対杉浦戦で、やばいやばいやばい、あの KOC のベルトをダッシュするにもつながったこのサブミッション。いやジャベクソムカつきますね、こんなクソを決められて。まあ、悔しいですけどね、カットいってもらってね、なんとか成果しましたけど、一生礼言わなかった。いやいやいや言いませんわ言いませんわ。あ宇田健、2人の場合狂気云々抜きにしても打撃でも十分見せれるっていうのがまだ怖いところで、いやいやいや、明日がね本当にもうちょっと今から僕もどんな試合になるか戦々恐々としてるんですけどもね。どんな試合になってもこっちの試合もお前大注目しよう、大注目。おおいやノータイムでジャーマン全然気持ちが入ってますね、負けてないっていう受け子と取り出して、これはこれが危ない、これが危ない、これはこれは私もねあの死にかけたことあります。おっとカナディアン、ここで見せたか、カナディアンです、ね、こいつら2人に。そしてまだまだそういえば串刺さってるな、串刺さってるなこいつは。こいつもあれか杉浦の部類か。おおよっしゃー来ました、呼んでもないのに出てくるタイプの来ました、はい、呼ばれて飛び出てじゃんじゃじゃんと思って、おいふざけんなですよ、こんなところで終われませんよ。
そうしてこれ傾向と体力が十字架クロスですね。これは自分でそのまま突っ込む策爆弾っていうのを多分狙ったんでしょうね。おっと私が、あ、そしておっと椅子ごとへしゃげた、へしゃげた、もう椅子座れませんねこれ。もともともう座れない椅子ですけど、座れた椅子を、さあそしてこの十字架に神風アタック。これはちょっとリング内植木ペースになってきてしまっております。終わりですね。さあそしてあの矢倉、もうこれでデスバレかまして必勝パターンです。いやしかしこれ今、なるほど、そして腕に刺す、あーなるほど、いやでもそれでも強引にいった。そして形勢逆転してからの、さあ坂内これは返しましたが残りの傾向と一気に、なるほど、全部ああやって自分の口に刺しておくといざという時にああやって反撃できるという、これは本当に考えが最高か、ドラえもんのポケットかよって感じですけどね。うまいこと言うてんの、うまいこと、キツネを持ってくな、キツネを。決まりました。おいおいおい、終わっちゃうよ、終わっちゃうよ、ダメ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 、負けたい、返して返して返して、どうなってんのこれ。つい30秒前まで完全に植木が勝つペースになってた、ほんと必勝の流れ、もう必勝パターンだった。これはちょっと、いやでもまさかの大串があそこで形勢逆転で勝利を呼び込みましたね。そうだな、刺したやつちょっと文句言わないとダメっすね。もう刺したやつは、え、誰誰だっけ、私、え、ラリってんの、私だっけ、ラリってんの、そう、いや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 、許せませんね本当に。おいおいおい、勝ったのこれだよ、おい最強で控えてるかもしんねえけどよ、おい勝ったのは俺だ、喋らせろ、うるせえな、いつこそ君、おい、だけど何やってんのお前、これだけ、お前世界高デスマッチだね、デスマッチファイター、今日はクソショット勝った、お前てめえのね、おい、てめえが今までちょっとでも聞いてきてみろ、もうこっち行けたらね、てめえよ、一つだけ俺の分かる、メキシコで、メキシコで挑発してる、ペンデホジャック、ペンデホジャックね、まあスペイン語でバーカっていうね、バーカっていうのがかわいい、あんまりあれじゃない、言い方いろいろあるよ、ああなるほどなるほど、バカ野郎とかそういう意味になるからね、そういう野郎的な、ペンデホカブロン、さすがに悪いだな、自分勝手に好き勝手やるユニット、まあ今日は勝ったけどまだまだ俺も勉強足りねえみたいだな、まあでも勝ったけどな、言い悪いないと、まあ、俺が締めさせてもらうよ、まあ分かったか、おっ、俺今拍手で締めれる空気になってたんだよ、負けたのはこの俺で、俺が締めさせてもらう、かぶってねえだと入るしかないです。この無法地帯で俺が無理やりてやから、お前はさっさと帰れ、どうせ真面目なことしか言えねえんだろう、面白いこと言ってやったら帰れ、さっさと帰れ、早く締めねえと、また邪魔者が来るんだな、いいかお前ら、いいやろいいないと、この俺植木隆之が負けたけど、また次も見たいですか、そういうことでお客さんの心境を知りたい、負けたけどまた見たいって、俺が負けるところまた見たいっていうことだろう、どうなってんだよこれ、自分で突っ込んでた、次もおかしいだろ、フリーダムゾーン残って俺たちはやっていくから、次もまた見に来てくださいね、
慶応にある。うん、目がちゃんと知る証拠ですね。僕初めておじいちゃんが喋り出したから。うわー、閉まりましたね。閉まりましたね。力技っていう。これこそがね、もう植木隆之がね、もう全部かっさらった。すごい顔します。